はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ロストヒーローズ2、では前回の続きからやっていきたいと思います。エルスのいる道ですね。まあ今はなんかエルスいなくなってますけれども、この先へ進んでいきたいと思います。あ、いたちょっと遠かっただけか。この道だな。奥にエルスがいるな。ああ、クアンタしっかりしろ。エルスはお前の対話にかかっているんだろ。ああ、そうだ、行こう。あれエルス仕方されちゃったよ。来たるべき対話か。あ、なんかエルス地帯になってんな。そうだ、ノーエンカウントだから敵は出ないですね。このままサクサク行ってイベントのところまで。どこでイベントが起こるんだ。お、ここっぽい。おお、巨大エルスだ。エルス、予想以上に数が多いな。ですね。おお、侵食されるぞ。みんな下がれ。俺がトランザム、いやクアンタムシステムで。待て、それは対話の切り札じゃないのか。だが大丈夫だ、ここは私たちが何とかする。お前はこの先へ行け。水先案内人はいないのか。そういえば出てきてないですね。俺たちに任せてください。え、お前も分かった、頼んだぞ。この先か、エルスの中枢は。クライシス帝国が敗れ、ビートスターまでも滅び去った。この状況をどう考えているんだ。説明してもらおうか、シランジュ。私だって一刻も早くリゼスを安定させたいのだ。ぜひともそう願いたいものだな。私の方はすでに12個のスイッチを揃えているんだぞ。重々承知だ。これでもしエルスまでもが失敗に終わるようなことがあればどうするつもりだ。エルスが落ちるのは仕方がないと考えている。何？ロストヒーローたちの中にはクアンタというイノベーターがいるからな。初めから分かっていたはずだ。もちろん織り込み済みさ。安心したまえ、すでに次の手は打ってある。ここがエルスの中枢。俺を迎え入れるのか。クアンタムシステムを作動させる。エルスの力は未知数、フルパワーでいく。クアンタムバースト、対話の始まりだ。うおー、エルスの意識が。違う、なんだこれは。これはリジェス。エルスの意識はすでにリジェスの闇に侵食されていたのか。なぜだ、エルスは横島ではない純粋な存在なはずだ。そう、リジェスの闇はもはやあらゆる存在にも入り込み支配してしまうほどの力を持っていたのだ。クアンタは脳に直接流れ込む凶悪なリジェスの意志を受け流し、本来のエルスの意識を必死に探し続けた。そしてついにその最も深いところにかすかに残るエルスの意識に到達することができたのだ。クアンタは闇に飲み込まれそうになるのを必死に耐えながらエルスとの対話を果たした。うわー、やがてエルスは自らの意識を取り戻し沈静化した。はあ、やったぞ。結構あっけなく終わったな。次の手、それは一体なんだ。ある人物を招いている。彼を見ればわかるだろう。入りたまえ。お招きに預かり光栄です、シナンジュ。そしてサジタリウス・ゾディアーツ。白い魔法使いか。まさかつながっているとはね。ハザード前から目をつけていたのだ。十分に魔力を吸収させた賢者の意志は生と死を反転させるほどの力を持つという。これをリデスに捧げれば安定もするだろう。準備は整いつつあります。ヒーローたちが時間を稼いでくれて助かりました。はっはっは、これは随分と回りくどい方法を考えたな。
幸いこのキューブには日食という現象が取り込まれている。これを利用しない手はない。だが最初に断っておきますが、ここは元の世界とは勝手が違う。最善は尽くしますが、どれほど効果を上げられるかは未知数です。わかった。ならば私も行動を開始しよう。少なくともヒーローどもの妨害だけは防がねば。この手で葬ってやろうじゃないか。何も自ら出なくても良いのでは。知らなかったか。私は本当は何でも自分でやらないと気が済まないたちでね。うん、知らなかった。はあ、はあ。クアンタさん、エルスは静まりました。ああ、そうか、よかった。よくやったな、クアンタ。ひとまず拠点に戻りましょう。そうだな。え、何もやってないのに拠点に戻っちゃったよ。どこだ、ここは。ち、とんでもねえところに流されちまったな。誰？ヒーローたちは拠点に戻り体力を回復すると今後の方針について話し合いを始めた。クアンタは対話の過程で垣間見たリゼスの意思を皆に伝えた。それは何と言ったらいいか、俺の世界では見たことのない光景だった。薄暗い空に渦巻く絶望のイメージ。絶望？ある一点に集中していく未知の力。能量支配とは違う何か精神的な力だ。あれはウィザードから感じる力に似ていた。俺から感じる力？魔力か。何か思い当たることが？いや、ただなんとなく嫌な予感がするだけだ。そこへ調査のため各キューブを回っていたメテオが戻ってきた。ただいま帰還した。みんな揃っているのか？おかえりメテオ。各キューブの様子はどうだった？コロニーキューブは連邦軍、学生たちともに無事だ。マウンテンキューブのミニシャも健在だ。だがウィンドキューブはハザードに巻き込まれ行方不明になったものが多いようだ。僕たちだけじゃないってことかい？ああ、ウルトラ少年や連邦の守備隊、一般の住民もハザードキューブに取り込まれた可能性が高い。そこへさらに溶岩地帯を捜索中だった別動隊が戻ってきた。おう、戻ったぜ。皆さん、お揃いでしたか？別動隊か、よく戻った。溶岩地帯南の様子はどうだった？別のエリアへ行く抜け道を発見したわ。早速そのエリアを少しばかり探索したんだが、なかなか敵も強力で一旦引き上げてきたんだ。そうか、他に何か変わったことは？そういえばそのエリア、変な太陽が出ていました。まるで日食の時のような。なんだって？どうしたんです？いや、クアンタの見た絶望のイメージ、そして日食、あの時と同じだ。あの時と同じ？詳しく教えてくれ。元の世界で日食の日にサバトと呼ばれる儀式が行われた。人々を強制的に絶望させ、命と引き換えに大量のファントムを生み出す技術、儀式だ。俺もその中にいたが、なんとか絶望を抑え込み生き残ることができた。そこに白い魔法使いが現れ、俺は力を授けられた。するとリゼスはファントムを大量に生み出そうとしているのか？断定はできないが可能性は高い。白い魔法使いなら何か知っているかもしれない。早速そのエリアへ行ってみよう。光、いいだろう？もちろんだ。よし、各自準備を。わかった。フォーゼ、ちょっと。おう、どうしたんだ？冴えねえ顔して。あ、まさか。ああ、申し訳ない。これはお前に渡しておく。そう言うと光はフォーゼにソルスイッチを握らせた。そうか、解析は無理だったか。手は尽くしたが、なでしこの復活は無理だった。いや、光にできないんだったら誰にもできやしねえ。俺はこれをお守りにするぜ。これからはいつでもなでしこと一緒だ。ああ。よし、そう思ったら力が湧いてきたぜ。うん。溶岩地帯北へということで。じゃあまた行きますか。まだ全然戦闘をしていないっていう。これは中継地点1からですね。目的地が記されてるんで、まあそこへ行けば大丈夫でしょう。そうするとまたミノスキークラフトが役に立つかな。これとアクティブクロークも使っちゃいましょう。ここの敵はもうそんなに強くないんで、まあ経験値もそんなにって感じかな。そこまで遠くはないですね。もうそろそろ着くといえば着く。
ここですね、ここがビギナギナの言っていた抜け道だ。うん、じゃあ次のマップ行きましょう。おー、あれか、日食だ。じゃあやはりサバトはこのエリアで。まだわからないが、ウィザードが言うには、もしそうなら白い魔法使いが絡んでいるらしい。白い魔法使い、今回は全然戦ってないとりあえず進めるだけ進みましょう。宝箱、これだけ長い道で宝箱だけか。お、ジェガンがいる。ジェガンさん、ヒーローの皆さんでしたか。お前たちはウィンドキューブの連邦軍か。はい、ですがハザードに巻き込まれ、気がついた時にはこのキューブにいました。そうか、他の仲間の消息はわかるか。現在ユゼル部隊と手分けして捜索中です。多くの仲間たちが取り込まれた模様ですので。その中には一般のウルトラ少年やジム2などの非戦闘員も含まれているようです。なるほど。一つ聞きたいんだが、白い魔法使いという男を知らないか。白い魔法使い、ちょっとよくわからないですね。そうか。あ、それとは別なんですが。なんだ、このエリアの中央の方に凄まじい闇の力が発生しています。あれほど強烈な力は未だかつて感じたことがありません。闇の力、詳しく調べようとしたのですが、サジタリウスというゾディアツに妨害され近づけませんでした。サジタリウス・ゾディアツか。やつはリゼスに会いに行くと言っていた。となればその闇の力はリゼスの中枢リゼスコアの関係が、リゼスコアが関係している可能性が高い。調べる必要があるな。ジェガンはよくサジタリアス・ゾディアスと出会ってやられなかったな。瞬殺だろ普通に。溶岩地帯ではあるけどダメージゾーンはないですね。ギャーン。レイロンス、確かこいつはウィンドキューブにいた敵だ。キシャーン。クッターン。特に強くなったというわけではないようだな。だがなぜこんなところにいた。うん、取り込まれたからじゃないのかな。ん、またか。貴様はヒーロー、出会ったからには倒さねばならん。お前もウィンドキューブにいたやつだな。どうしてここにいる。知るか、気づいたらここにいたんだ。うわーかー。敵もハザードの影響でこのキューブに取り込まれたようだな。待てー、今のはビーストじゃないのか。今のはビーストだ。おお、どっちへ行ったあ、こっちへ行ったな。こっちん、前方の光みたいなのはなんだ。ん、なんだ、お前らか。なんだはないだろう。やはりお前もこのキューブに取り込まれていたか。ま、無事で何よりだ。そんなことより取り逃がしちまったじゃねえか。もしかしてファントムを追っていたのか。いやいやいや、変な宇宙人だ。俺がせっかく手に入れたお宝を横取りしやがった。お宝？ウルトラ怪獣の人形だよ。これがよくできててさ。そいつはきっとイカルス星人だ。耳が尖ってただろう。ああ、そういえば確かに尖ってたな。奪われたのはどんな人形だった。確かな、右手と左が違うんだよ。片方は鉄球、もう片方は鎌みてえだったな。ん？その特徴は、わかったぞ、バラバだ。バラバってのか。それから別のやつは、ちょっと待て、何体も拾ったのか。ああ、全部で5体だ。そんなに？で、2つ目は背中にトゲトゲがあってさ、4本足で這いつくばってる感じの、なんだろう、ハンザギランというやつじゃねえか。3つ目はいかにも怪獣って感じのいでたちだ。全身がなんだこりゃ、ヘビ腹みたいになってて顔は小さくて。わかった、そいつはレッドキングだ。レッド？赤くはなかったぞ。どっちかっていうと肌色だったんだが。まあいいや。4つ目は鳥みたいな感じだ。バードン。早っ、少しは特徴を言わせてくれよ。そいつの腹にはさ、五角形の口みてえなのが。
あ、バードンじゃない。ベムスターだ。腹に口はベムスターだ。あの口がくせ者で。5体目はどんな感じだったんだ？確か口のところがハサミみたいになってて、長い尻尾にトゲがある。わかったぞ。この流れならキングクラブだ。流れってなんだよ。最初に我々が奪われたのがシーゴラスだ。そしてビーストが奪われたのがバラバ、レッドキング、ハンザギラン、ベムスター、キングクラブだ。これにイカルス星人を加えるとタイラントだ。イカルス星人はスパークドールズでタイラントを生み出そうとしているに違いない。タイラント？さまざまな怪獣の特徴を合わせ持つ凶悪な怪獣だ。暴君怪獣との異名を持っている。おかねな。イカルス星人にも手を打っておかねば。ビースト、とりあえずしばらく一緒に行動しよう。ああ、わかった。怪獣クイズでしたね。わかる人にはわかるのかな、今ので。でもなんかスパークドールズがいっぱいいそうで、ちょっと厄介そうですね。そして相変わらず複雑なマップだな。お前たち、親父、無事だったようだな。おお、アクセルも。っていうか、それはこっちのセリフだぜ。確か2人はウィズダムキューブに。ああ、調査に行っていたが、ハザードに巻き込まれここに来た。我々と同じです。早速この辺りを調べてみたが、他のキューブから取り込まれてきた連中がやたらと目につく。そうか、我々もそういったやつらに何度か遭遇した。そうだ、それとファントムの、確かメデューサというやつに遭遇したぞ。おお、マジか。そういや腹減ったな。どこで会ったんだ？このエリアの東の方だ。メデューサがこのキューブに、サバトと何か関連があるかもしれないな。ターゲットが増えてきたな。何から手をつければいいんだ？お前たちの状況を教えてくれ。ゼロはサバト、イカルス星人、そしてエリア中央に発生している闇の力の件を話した。なるほど、ならば手分けするのが得策だな。私とアクセル、そしてビーストの3人でメデューサを追跡しよう。お前たちヒーロー隊は中央を目指し闇の力を探るんだ。イカルス星人の調査は別動隊に任せたいのだが。そうだな、要請してみるか。ゼロが拠点に連絡を入れると、光は待機中の別動隊をすぐに出動させると応じた。よし、では早速それぞれの目標にかかろう。了解。我々はエリアの中央だ。急ぐぞ。エリアの中央ってどっち？こっち？今こっち勝手に向いたからな。この締め付けるような不快感はこの先から感じるな。ああ、中央の広場というのはきっとこの先だな。この先か。ようやく戦闘だ。おお、普通にリボーンズガンダムが出てきてるし、まあエルスだけど弱っ。ん？こっちはいけないか。なんかさっき見えた紫の光みたいなのかな、闇の力っていうのは。あれかな？よーし。この感覚は闇の力だ。すごい圧迫感だ。これはかなり近いな。ジェガンはサジタリアス・ゾディアーツに妨害されたと言ったな。注意しよう。オッケー。あれ？なんか調べられる。イエーイ。これか。おい、みんな。フォーゼ、どうしたんだ？サジタリアスがいるかもしれないんだろ。それが気になって。わかった。一緒に行こう。なんだあれは。Dゲートか？だが凄まじい闇の力を放っている。この強烈な闇の力は私の知る限りではリジェスコアしかありえん。ではこの奥にリジェスコアが？ああ、リジェスコアか。それに匹敵する何かがあるのは確かだ。突入しよう。もちろんだ。そのために我々はここまで来た。はっ！バッカー！うわー！見事な推理だね。驚いたよ。サジタリウス・ゾディアツ、君たちの言うこの D ゲートの奥にはリジェスコアがある。しかしハザードのせいで未だに不安定。安定するまで邪魔をさせるわけにはいかん。不安定だと？
だったらなおさら今のうちに。ふん。が、二次スコアに入ることが許されるのは声を聞いた私だけだ。君たちにはこの辺でご退場願おう。おお、サジタリウスドリアーツか。とりあえず攻撃を仕掛けていきましょう。ハイパーバズーカ打ってスタンしないかなというのを願いつつ、命中率よし下がった。うわ、502回食らったら死ぬやばいな。ヒール3見て、切るんだ、マジか。ヒールベインで、ミスらないっすね。ミスらないし、スタンしないし、こいつは今スタンしてるから、スタンじゃねえや、ひるんでるから、これ2回クラウトして、あっぷんねこれはハイパーバズーカが役に立ったという感じかな。全開にはならないか。うおー、死んだマジかよー。急所に突き刺さったか。ハイパーバズーカ、アストラを自分に使って、こいつひるんでるやん。ヒールレインで一応みんなを回復させるか。あ、ヒール3の方が良かったかな。もう行って行って、2回食らうと死ぬ。ひるんでくんないかな。大復活キーっと、うおー、よし、スタンした。これはちょっとこの1ターンは立て直しを図ろう。アストラも使いつつ、ヒール3、いや、ヒールレイン、もう1回、もう1ターンちょっといけるな。ここはトランザムを発動させよう。で、フルサイコフレーム使って、アストラでこいつ、ダブルアクションを取った。で、次で勝負だな。スタンが解けた、よし、いくぜ。3、発動ライザーソード、ユニコーンコンボ。こいつはアストラでちょっと自分を上げて、ドライブマキシマムコンボ、マキシマムドライブコンボか、マキシマムめちゃ強えな。2回いけるはず、よしよしよし、いいで、変えるんだ。よし、青になった。このターンで決着つけられんな。一応回復はしとこう、念のため。よーし、サジタリウスゾディアーツ、これで終わりか。やったのか。なかなかやりようだな。何何をする気だ。超新星、連戦とかないよな。サジタリウスノバグハッグハッハッハッ、お前たちには私は倒せない。それがお前たちの限界だ。んだと、青春に限界はねえ。はっ、ガッ、はっはっは、未熟な若者よ、ひれ伏せ。グホア、くっ、ダメだ、全然歯が立たねえ。そうだ、負けを認めろ。ガッ、こうぜ。
何これ、なんて読むの、ちょっとわからない。混沌とする意識の中、フォーゼはいつの間にか握りしめていたスイッチが光り輝くのを目にした。これは、あ、朦朧とするねこれはソルスイッチ、いや、なでしこ、なでしこロケットパンチ、はは、なでしこの声が聞こえら、まさかな。うわ、フォーゼ、え、なでしこ、フォーゼ、久しぶり、私に任せて、えい、いや、ターン。そんな強そうには見えないんだけどな、なでしこ。だが、こんな小娘に、キャーン、なでしこ、てめえ、フォーゼ、引こう、今のうちに、引くのか、あ、わかった、てめえとか言っときながら引くのか、フォーゼたちはなでしこと共に広場を後にした。まあいい、私は選ばれし者だ、彼らごときに阻止できるものではない。追ってこないよね。ああ、だが驚いたな、なでしこが復活するとは、しかも意識を持って。俺には分かってたんだ、スイッチになってもなでしこは生きてるってな。私、フォーゼのおかげで記憶ができた、ありがとね。礼を言うのはこっちだぜ、みんなを救ってくれてありがとな。だって友達でしょ。ん？なんだ？誰だ？あ、あなたたちは。明治じゃないか。お前もこっちに取り込まれてたのか。はい。それよりメデューサを見ませんでした？メデューサならビーストたちが追っているはずだ。本当ですか？それはどのあたりですか？詳しくはわからないが、東の方だと言っていたな。ありがとうございます。おい、一人じゃ危険だ。ああ、行ってしまった。ビーストに連絡しておいた方がいいんじゃねえのか？そうだな。タロウはメデューサを追っているビーストたちに通信を入れた。あ、こちらビースト。く、悪い、今取り込み中なんだ。どうした？どこにいる？グールの大群だ。ぬう、数が多くて手を焼いている。チッカガー。切れてしまった。大丈夫なのか？ダチが困ってるんだ。助けに行ってやろうぜ。だが、サジタリウスはいいのか？あの口ぶりからすると、リレスが安定するまでは、あいつは行動を起こさないんじゃねえのか？確かにな。よし、ビーストたちのところへ行こう。正確な位置は不明だが、だいたい左の方が、だいたい左の方だ。東の方か。別動隊の救援。ちょっと一回戻りましょう。おお。はい、ということで、じゃあ次回はちょっとだいたい東の方へ向かって、捜索をしていきたいと思いますので、今回はこれで終了します。